サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。慌ただしく過ぎていく時の波にふと足をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私、木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。そのお客様がやってきたのは、春のように暖かな日差しが降り注ぐ火曜日の午後だった。30代後半くらいの男性。髪の毛は丸刈り。眼鏡の奥の鋭い目には威圧感があったけれど、立ち居振る舞いは丁寧で、何よりお辞儀の仕方が美しかった。できるだけ長く高速道路を走るバスツアー申し込みたいんですが、夜中でも早朝でも構いません。ツアーがなければ深夜バスでもいいです。よろしくお願いいたします。深々と頭を下げる。不思議なオーダーだった。高速道路が目的？東京から博多までおよそ14時間、1100キロ余りを走行する深夜の高速バスをご案内する。いいですね。実に理想的です。帰りもお願いします。往復28時間か。うん、いいです。ありがとうございます。男性は少しだけ笑った。高速道路がお好きなんですか？恐る恐る聞いてみる。はい。自分、高速道路を守る交通管理隊に勤務しています。あ、いや、勤務していました。男性は誇らしそうな顔で私を見た。交通管理隊？私が尋ねると、高速道路が常に安心安全快適であるよう24時間365日パトロールするのが役目であります。と答えた。そうか。高速道路でたまに見かける赤いランプをつけた黄色い車。事故の時の誘導、故障車の救援、落下物の除去。危険と隣り合わせの仕事なのだろうと想像した。
大変なお仕事ですよね。私が言うと、まあ、そうですね。でも、あれなんですよね。そこで男性は思い出し笑いをして楽しそうな顔になり、高速道路っていいんですよ。何度あそこに降り立ってもいいんです。仕事ですけど、なんかいいんです。こうして長くどこまでも続く高速道路の物語が始まった。中央フリーウェイ調布基地を追い越し山に向かって行けば黄昏がフロントグラスを染めて広がる中央フリーウェイ片手で持つハンドル片手で肩を抱いて愛してるって言っても聞こえない風が強くて街の日がやがてまた炊き出す二人して優勢になったみたい中央フリーウェイ右に見える競馬場左はビル工場この道はまるで滑走路夜空に続く中央フリーウェイ初めて会った頃は毎日ドライブしたのにこの頃はちょっと冷たいね送りもせずに街の日がやがてまた炊き出す二人して優勢になったみたい中央フリーウェイ右に見える競馬場左はビル工場この道はまるで滑走路夜空に続く夜空に続く夜空に続く目の前に座る男性のお客様。背筋をピンと張ってまっすぐ私を見る。自分の田舎に初めて高速道路ができたのは
自分が小学3年の夏でした。完成間もない高速道路を街中の人が歩く。そんなセレモニーがあったんです。そん時のことは忘れられません。なんだよ、これ。すげえ。マジですげえ。飛行機の滑走路？未来に通じてる道？ワクワクしました。周りの同級生が普通にだるそうに歩いてるのが信じられず、おいおい、みんな大丈夫か？こんなすげえもんを見てテンション上がらないのかって、びっくりしないやつ見てびっくりしました。それ以来、もう夢中です。高速道路に。人は大好きなものを語るとき、いい表情をする。あまりに愛が多い場合、言葉にできなくて身をよじる。身振り手振りが混じる。これまでも全国の、あるいは世界の高速道路を自分が運転して制覇するというお客様には会ったことがあるけれど、高速道路自体に恋する人は初めてだった。普通はあれじゃないですか。降りれないじゃないですか。高速道路に。でも、そこをパトロールする仕事があるんだって見つけたときは、もう、自分、神様に感謝しました。君に見せたい景色がある。僕の好きをと思ってくれるかな。君にあげたいすべてがある。言い過ぎな気もするけど、だからどうかその瞬きのそばにいさせて、時代の車輪に僕らが燃料となり乗せてゆく。どこまでがただ愛と呼べんだろう。僕に運ばれる街、世界を知るんだろう。どこからかまた始まるはヒストリー。感触は焦ってしまうけど、確かなメモリある。温かな大事なもの、唯一のファミリー。僕に見せたい景色がある。いつか自分を認めてあげられるかな。いつの間にか全てじゃなく、譲れないところが増えてく。でもね、どうかしてんじゃないかとも恋をする日も来る。時代の車輪にいつか一部となり飲まれてく。これからださ、人になりましょう。終わらない旅に膝をつくから回してやつでしょう。心にもないような言葉でがみ合えど、解けない魔法と現実、いつかのメモリアル。ささやかな慣れがある。そんなにも大好きな高速道路のパトロール、交通管理隊の仕事をなぜ辞めてしまったのか。その理由も話してくれた。右目がね、どんどん見えなくなって、
原因わかんなくて、絶望って言うんですかね。崖の上から突き落とされる感じ。もはや今はもう右目完全に見えません。なんだか左目の視力も落ち始めていて、もしかしたらこっちも。だから間に合ううちにあれです。バスの上から思う存分高速道路を眺めようかなって。夜がね、またいいんです。深夜の高速道路。オレンジ色の明かりがね、いいんです。本当はもう一度小学3年の時に戻りたいです。あの時の新しいアスファルトの匂い嗅ぎたいなあ。なんだかすみません。つい語ってしまいました。でも語れて少しすっきりしました。ありがとうございます。月原さん。本当かなりすっきりしました。自分はそこで男性は目を伏せた。なんで自分だけこんな仕打ちを受けるのかわかんなくて、怒るわけですが、その怒りどこにぶつけていいかわかんなくて、どこにぶつけていいかわかんない怒りはやっぱり自分で処理するしかなくて。来週の日曜日って空いていませんか？私は尋ねる。暇ですが。今お調べしたら一箇所三重県の方なんですが、開通前の高速道路を歩けるツアーというかイベントがありますが。ハイウェイウォーク。これです。私がパソコンの画面を見せると、男性は身を乗り出した。月原さん。月原さん。男性はただ私の名前を呼び、両目から涙をポロポロ流した。いいんですか？自分言っていいんですか？一つだけわかった。
目の前の男性にとって高速道路はもはや道ではない。大切な子供の頃からの夢だった。段ボールだらけから幕開けた日々は想像よりも少しだけ忙しく過ぎていってる。片付くことを知らないこの部屋はなんだか他の誰かの暮らしから借りてきたみたいだ。まっさらなノートの上一文字目を書き足すようにして期待感と不安感が混ざったインクに浸した心で互い違いに歩き出した僕の両足はどんな未来のアスファルト踏みしめていくんだろう。靴底をすり減らしてドアの向こう側まだ遠くて不確かでぼやけてる理想像も追い越すような奇跡を描いてみせるよ。いつかきっといつかきっと思い違いだらけのめちゃくちゃな過去を振り返るたび未熟さにうずがゆくなるけど定規で描いたような将来のひな形を知らぬ強さになぜだか僕らは不可思議に救われたりする。暗い部屋に鳴り響いた誰かの鼻歌声ですぐに分かったよ。ずっとここにいたんだろう。君が僕に歌い継いだいつかのララルラ胸ポケットで密かに呼吸をしている夢ならば必ず僕がちゃんと叶えておくよ。固い誓いを今立てよ互い違いに歩き出した僕の両足